愛が出てくるわ。帰れ。俺のキックを生も。ええ感じで焼けてきたやろ。に100均の網を乗せたら、じゃあ早速。で、家帰ってきてもテレビ見てた人にな。佐藤のせい何で俺のせい？俺のせいや。そう僕は単に勉強してるだけ。なんでそんな風に言って作品にしたかってなんか俺のようなサボったからみんな食べに行ったら俺の手もらった。まだ終わってない。ホイップルさんって何個目？うまそう。お父さん。え、これ作ったん？これまだ2つね。嫌いとか言ってくるんですけど。焼肉一通り食べ終わって43分経過がこの状態。こいつやくん。
よし、じゃあ次ホットサンド。お母さんが下手やったから俺直した。ありがとう。挟み方。うるさいな。それできてんの？おかんのやったらはみ出んもん、端っこピンって。そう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 。重いこれ。うん。めっちゃミキミキいくやつ大丈夫なのこれ。焦げてる。一回開けてみ。あ、逆やわ。あ、いやいや。ああ、ええやん。完成。オープン。うまそう。はい、じゃあこれ外します。あ、むずい。うん。でひっくり返して、ここにさらにポンと。よっしゃ。焦げちゃってる。うんこうちゃう？音がすごいなあ、美味しそうな音してんな。おお。どんな？おー、うまそトマト入ってる。おお。少な。1時間45分です。
2時間経過。あと30分ぐらいかな。2時間18分。2時間半。ほぼ燃え尽きました。